でもいい話。でも水沢さん一回辞めて戻ってきたのはコロナ禍ってことは、最近戻ってこられたんですか？あ、そうなんですよ。2020年の9月から今の事務所に入りました。はい、水沢さん、あ、じゃあそうなんですか。ちょっと驚きです。はい、うん、はい、でもそうやって皆さんからコメントが嬉しかったっていうのは、はい、やっぱりあれですか、一般人に戻ったらなかなかツイッターとかやる暇なかったですかね。もうなんか別にこう発信するとかいう考えにもならず、はい、もう卒業してみんな今までありがとうってもうお別れで、はい、アイドルの自分はこう幕を閉じたっていう感じで行ったんですけど、はい、誕生日寂しくなって発信したら、はい、って本当にたくさんの方が喜んでくれさって、はい、本当になんか、ああ自分でもこうやって力になれるんだなって本当に思ったんですよね。ああ、でもファンの方はそうですよね。多分、はい、舞さんってなりますよね。戻ってきてくださいっていう、はい、ありがとうございますって なったと思いますよね、その瞬間。嬉しいです。だからもう絶対に、はい、1日に1回は必ずツイートで、はい、こう水着の写真を載せてツイートするっていうのは絶対に自分の中で決めて続けています。あれ、これちょっとシュールな質問だと思うんですけど、その水着っていうのは、はい、あれ、わざわざ着替えて、あの、投稿されてるんですか？あ、あの、水着を着るときに、いろんなポーズとか動画とか撮ったりして、髪型とかも変えて、はい。